はい、どうもこんにちは、沖縄です。今回はですね、新しいブルゴクーとブルベジータの性能が出ているみたいなんで、見ていこうかなと思います。僕もね、完全初見なんでちょっと楽しみですね。で、属性がね、なんと一回戻ろうか、赤と青っていうことでね、あのコメントでもいただいていたような、内容になっていたんで、めちゃくちゃいいですね。赤と青いいね、色合いがなんかめちゃくちゃ似合ってる気がする。さあ、というわけで悟空の方から見ていこうかな。スパーキングで、まあ簡単で見ていこうか。143万ってことで、まあ普通のぼちぼちの、普通の感じかな。今までのイベントさんのキャラクターのあれって感じですね。で、アツソンまんまで、必殺、敵に衝撃属性大ダメージ、打撃射撃圧コスト5アップ。まあまあ別にそんなにいやらしくもないし、普通の飛ばす系の必殺って感じですかね。そんなに強いとは思えないかな。で、次に発動する自身の必殺圧コスト20ダウン。ほう。で、味方の余ダメージ20パーアップ。これはいいんじゃない。結構まあ15カウントっていう、まあそんなにめちゃくちゃ長いわけでもないけれども、サポートできるっていうのは普通にいい。で、時止めっぽいですね。で、敵全体に打撃射撃圧コスト5アップの、まあコストアップがめっちゃできるっていう感じの、嫌がらせかつ防御タイプっていうことで耐久もあるっていう感じなんかな。で、このキャラクターね、なんか属性相性不利みたいなのがあるらしいんで、それも見ていきたいですね。で、メイン、自身の体力 40% 回復、めっちゃ回復するね。防御タイプと相性良さそう。で、次に受ける自身の火ダメ 20% カット、なるほど。で、自身のドラゴンボールを1つ増やす。へえ、面白いね。能力強化を、消去っていうことで、あ、バフ消しできるんだ、相手の。いいんじゃない？結構なんか強そう。記録回復とかはないものの、自身を固くしつつ、ボール増やしつつ、バフ消しなんで、まあ、ライジングをね、相手の、バフ消しつつ打てるっていうのは普通に強そうですね。で、Z アビリティ。あ、そうだよね。神の木とイベントさんの、ダシャボーか。28% アップの神の木かつ、サイヤ人。まあ、これはあれですね。完全に昨日の動画の予想通りになっているかなと思います。まあ、最近はあれですね。おまけ上げ多いですけれども。まあまあまあ、いいんじゃない？リーダー適性もそこそこあると。で、バトル開始時、ヨダメ 80% アップ高い。ヒダメ 40% カットいいね。防御タイプ。で、属性相性不利無効化。40カウントいいんじゃない？結構長かったね。消去負荷。で、上等以上の発生を無効。これもいいね。サタン対策になるから、めちゃくちゃ熱いと思います。ただ、あ、でもそうか。属性相性不利無効化だから、結構サタン入りは青紫とか多いんだけど、それにも抗っていける、能力があるというわけで。いいんじゃない？これかなり。で、場に出た時、敵の、手札の必殺アーツカードを全て破棄する。あー、なるほどね。ウルゴジとかの、あれを破棄できるってことだから、まあ、最後の一発お見舞いみたいなのを阻止できるってことが。熱いね、これ結構。バイエット時、あ、これは読んだね。自身が控えに戻る際に味方の気力20回復。うん、いいね、サポート効果。特殊と相性いいよね。で、カバチェンジ、敵のバニシングゲージをゼロにする。発動回数4回、結構多い。で、敵に待機カウント3カウント延長の能力効果。え、これはさ、あれだったっけ？延長ってどうなるの？ 3 カウント待機がつくっていうこと。だったら結構強いかも。相手逃げれなくなるから、最後の、あの、コンボの最後っぺのところで、カバチェンしてやると、バニシングゼロで縛れるってことなんかな。ちょっとわかんないですけど、使ってみないと。で、相手の攻撃終了まで自身の火ダメージを 20% カット。いいね。火ダメージ 20% カット。で、自身に待機カウント3カウント短縮。すごいな、結構。結構強そうじゃない？これ書いてあること。で、敵の攻撃終了時、敵の気力20減少。自身の余ダメージ 20% アップ。上限は 40%。次に発動する自身の必殺余ダメを 40% アップってことで、まあ、切り返し性能も持っているっていうことでね。あ、普通に強そうです。まあ、この待機カウント延長のテキストがいまいちよくわからないんですけれども、あの、メインとか、Z アビリティも普通に優秀だし、余ダメも結構乗るんじゃないこれ。必殺余ダメも攻撃受けたら上がったりするんで、なかなか熱いんじゃないかなと思いますね。で、トリッキーなね、カバチェンの能力も持ってて、ウルゴジ対策も、まあ、ぼちぼちできているっていうところで熱いと思いますね。はい。そういうわけで、かなり悟空の評価高いですね。これがね、無料で貫突で作れるってマジで、やばいからね。うん。しかも最近のイベントさんのキャラって、あの、メダル集めるやつでめちゃくちゃ簡単に作れるから、いいと思いますね。で、続いてベジータ行きましょう。ベジータ青属性ってことで、射撃タイプか。なるほど。なんか結構攻撃特化みたいなテキストだったもんね。あの、説明文は。はい、行きましょう。普通の射撃アーツ、戦闘力何歩ぐらい？あ、一緒ぐらいか。なるほど。で、まあ、アーツのなんか特別なんはないけれども、必殺、衝撃の大ダメージ。で、
飛ばす系だから、まあ射撃攻撃力と相性いいんじゃない。で、発動時射撃ダメージ 30% アップ、結構ガッツリ乗るね、が15カウントつくってことで、まあまあまあ必殺撃ってからの射撃みたいなのは最速取られないんで、まあそれで追い打ちかけれたら結構強いよねっていう感じかな。いいんじゃない結構。で、自身のダメージ 20% アップ、自身の射撃アーツコスト10ダウンで、敵の手札の打撃アーツカードを2枚破棄するっていうことで、あーまあガッツリ本当にあれだね、時止めしつつ火力寄せていけるっていう感じで面白そう。まあ気力回復ないのはちょっと惜しいところだけど、時止めは普通にまああるだけで強いからね。で、射撃アーツカードを次にドローするメインですね。自身の気力30、ヨダメ 30% アップってことで、まあこれは EX のなんかラディッツとかそこら辺の系統に似てるから、まあ、めちゃくちゃ強いってわけでもないけど、まあ無難な感じかな。うん、弾集めも加速できるし気力回復できるしって感じで、はい。で、絶対ビティ一緒ですね。そして場に出た時自身に以下の効果発動する気力30回復、これは強い、いいね。場に出るだけで気力回復はマジで強い。で、ヨダメージ 80% アップ高い。で、ヒダメ 30% カットは、ドロー速1段階アップ、マジで言ってる？これ面白そうだな。射撃サイヤみたいな、クニさんの大好きなパーティーまたできるんじゃないかな。で、自身以外のバトルメンバーが、敵の打者コアーツによる、攻撃を受けるたびに、自身の射撃ヨダメ、必殺ヨダメがアップしていくっていうことで、あ、これでも、あれか、重複するし、30カウントも乗るから、がっつり、お、すごいな、これ。結構防御系のキャラで受けて、それこそ、ブルー悟空とかでね、受けて、射撃ヨダメがっつり上げれる。これ強そうだな。はい。ってなわけで、あー、消しちゃった。これめちゃくちゃ強そう。重複できるし。30カウント長いな。で、続いて、自身が射撃、打撃打つたびに、体力 5% 回復。おー、国ベジみたいな感じか。で、気力 10回復、ヨダメ 10% アップ。自身が場に出てるとき、敵が打撃、射撃圧を使用するたびに、気力5減少。ダメージ 10% アップってことで、がっつりめっちゃ火力乗りそうじゃないこれ。元からヨダメ 80% 持ってて、味方が攻撃受けると、必殺ヨダメとか射撃ヨダメぐっつり乗るんでね。しかも回復できる極ベジみたいな要素で、泥足持ってるんで、コンボも繋がると。で、メインで気力回復しつつ、ヨダメアップってことで、マジでね、場に出るだけで泥足と気力回復っていうのは本当に正義なんでね。めちゃくちゃ強いと思います。まあ、スーパーベジッタとか見てる方はわかるかと思うんですけれども。はい、そういったわけで。このキャラクターたちめちゃくちゃ強そうだぞ。特にベジータは、なんかめっちゃ火力乗りそうで面白そう。なんか雑に使っても強そうだよね。はい、というわけで。まあ、青属性っていうのも、まあ、今は青属性もそんな強いわけじゃないけれども。はい、というわけで。赤もね、いいよね。赤の属性相性不利。無効。ってことで。がっつり防御もこっち寄せていけるんじゃないかなと思いますんで、この2体マジで熱いね。で、ちょっとフラグメントもね、なんか新しいの出てるっぽいんですけど、情報載ってるかな？さすがにまだ出てないかな。なんかね、髪の消えろ、あ、あったあったあった、これこれ、10倍だ、あれですね、海洋剣悟空の髪の消えろにつけられるユニフラってことで、ゴジブルまた乗れるのこれ。ゴジブルまた乗せれるやん。やばいな。実質ゴジブルのユニフラ二つ目来ましたね。というわけで、内容が基礎打棒の 20% 上げ、記憶回復速度打光の 15% 上げ。いいね。で、射光 30% 上げってことで、めっちゃ乗るやん、これ。めっちゃ乗るやん。結構火力に寄せた感じかな。防御もまあ一スロ目でついてるけれども、いいですね、これめちゃくちゃ。はい、というわけで、まあ、なんだろう、この海洋剣悟空とか覚醒するんかな。今、黄色の神の木とかってなんか新キャラ来てたっけ、全然わからないんだけど。ちょっと見てみていいですか、キャラクター。新しいイベントさんも、だってあれじゃないですか。赤と、青だから。これどういうこと、神の木。神の木の黄色。そうだよね。新キャラ出てないよね。なんでだろう。なんでこのタイミングで出したんかちょっとよくわからないんですけど、これはもしかしたらこのキャラクター覚醒しちゃうんじゃないかっていうのがありますけれどもね。こいつ覚醒したらめっちゃやばそうだけどね。はい。戦闘力めちゃくちゃ高いんですよ。ほら、これ2年前ぐらいのキャラ、もうそれ以上前かな、のキャラなのに、変身後150万あるからね。えぐいんで、サライズで上がるんだったらマジでやばそう。はい。というわけで、こんな感じですね、新情報は。で、まあ、新キャラたちね、一応使ってみた動画、どうしよっかなっていう感じで、なんだろう、他に、あげたい動画なかったら、すぐさまあげようと思いますんで、ぜひともチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。はい、というわけで、今回のね、水曜日の更新もかなり熱そうですね。はい。
で、僕ね、今回、まあ、最後に PVP の、あ、でも見せれないのか、今、メンテナンス中だから。はい。てなわけで、あの、2シーズンね、連続でゴッド取ることできてると思うんで、多分、600何円ぐらいだと思うんですけれども、またね、がっつり PVP もやっていこうと思いますんで、ぜひとも、応援のほどよろしくお願いいたします。てなわけで、てなわけでってなんだ。てなわけで、今回の動画は終わっていこうと思います。お疲れ様でした。